こんにちは、エニタイムウェアです。本日はセイコーロードマーベル、こちらを組み上げていきたいと思います。はい、組み立てはこれで完了です。振り角は300度を超えてます。ほぼ不動だったんですけど、ゴミもいっぱい出てました。元気になってよかったです。ご視聴ありがとうございました。